じゃん、銀だこのタコ飯。どうなんこれ、ね、銀だこのタコ飯って。あとはもう1個しか出ないから。あ、それ金券、金券とかでさ、銀だこで使える。そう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 、うわ、これね、たこ焼きが2つね、2つね、と、金券切れてるよ。切れてないよと、毎月使えるなんか100円引き券。もう好きなタコ船がたこ焼きの一船100円引きみたいな。来年、今年1年間使えますよみたいな。毎月そういうことね。そうそう。へえ。あと、スタンプ1個プレゼント。スタンプカードのスタンプ1個プレゼントしてくれる。お前はこれスタンプ1個ってことね。そう。スタンプそんな貴重なの？一船買って1個にしよう。っていうので1000円。ああ、1000円だったら、まあ、そうそう、いやいや、そうなんで、もうこの時点で国だから。これいくら？これ1個で6、600円ぐらい。500いくら？あ、そうなんだ。500何本か600円ぐらい。そうだよ。何のお得やん。1個船で、そう。で、一応3000円と5000円もあったんだけど、うん、使用期限は一緒で、その、この入ってる、これが違うの。これの枚数が違う。あ、これが、どんどん増えてくる。6枚。8枚ぐらいなのか。どんどん増えてくる。3000円だと、3000円だと、7枚。7枚。とかね。5000円だと、タコ飯は一緒なの。タコ飯一緒。タコ飯は全部1個。要はもうこれが来るだけ。でもよく行く人はどっちでも全然お得だもん。そう、毎週とか毎月とか行く人だったら全然買った方がお得。うん、うちは多分6月ぐらいまでにまあ行って2つだろうっていう計算で1000円しましたけど。まあいらないのはもらってもいい。いやいやいや。ありえないけど。っていうのが銀だこの福袋。で、あとはさっき言ったモーサックってところの、もうこの福袋の入れ物自体がまずトートバッグ。結構でかいね。そうそうそう。うん、おお、すごいじゃん。キャップがついてる。キャップがついてる。で、なんかちょっとした、こういうのを作ると、あとは、女性のちょっとしたショルダーバッグと、あとはなんか、お弁当を入れられるようなサイズ。ああ、お弁当だね。と、あとは一応ちょっと膝掛け。なんでうさぎ年に羊なんだろうと思いながら。っていうのが全部セットですね。この5点セット。結構高いんじゃないこれは。いくら？ 5 点円。これ、うん、5000円ぐらいだった。これ3300円。安いんじゃない？安いよ、うん。でもこういうのってさ、女性ものはさ、うん、どうなのかな。何が？なんか、女性ってこだわり強そうだから、使うのかな。まあね。まあ、うちとしては、子供の荷物入れたりなんないするのに、これがあればとりあえずいいから。まあ、これ3000円で買った時になんかいろいろついてきたと思えば別に、損はしてないよっていう感じ。まあ、このまま可愛いからね。子供の荷物。そうそうそう。っていうのが3000円と、あともう一個が、早くしまないと、これちょっとタバコ臭い。あともう一個は、ちょっと一応そこで同じところでメンズのやつになってたから、あれなんだけど、が、ワンタッチ折りたたみ傘。うん。ちょっと開けてもいい？あとベルト。と、あと財布。財布とかもさ、どうなの？とりあえず知らない。そう、全然知らないブランドのプラプラネット。まあいつも俺が使ってるのと同じ形だから、いざ急に壊れた時用に置いとけばいいかなっていうので。まあ、フェルターはまあ何でもいいと思うからもいいかなと思うけど。うん、傘ね。なんかワンタッチ。これでパコッと開くの。ボーンとボタン押すまでしょ。これで
おお。別に。おおではない。おおで、分かってるからね。今の時普通じゃないっすね。折りたたみ傘は使ったことないからっす。っていうのが入って、なんと、3300円。そう。同じく。同じく。もうね、あの、2日のその時間にもなるとね、ないね。これしかなかった。そのイオンの中に売ってる福袋が。あ、イオンか、これ。そう。まあ、イオンの、まあ一応イオンじゃなくて、その、なんで一応、店なんですね。まあ、これ次第だな、値段がな。まあでも、1個1000円だと考えれば、まあ損はしてねえからね。1000円。まあ1000円だけだとして、うん、1000円。だね。じゃあ、まあいいんじゃない？これ視聴者プレゼン。ゴロちゃんもらっとけば。傘はね、うん、でも俺持ち歩くの嫌いなんだよ。普通の傘派なんだよね。そうなんだよね。そうなんで。こいつだってさ、一回使ったが最後終わりなんだよ。ちっちゃいんだよ、そもそも。やってさ、もうほんとここら辺は寝ないけどさ、うん、絶対足がスケッチになるじゃん。なる。でもサラリーマン暮らしてない、あれでも。バッグの底に入れっぱなしで。そう、まあ、そうなんだけどさ。使ったが最後家にオンを干して置きっぱなしで、次雨降った時もない。いるけどいらねえな。社会人はなんか持ってたいよね。バッグに常に入れておきたいよね。っていう気持ちはあるんだけど、だったらコンビニでビニール傘も買っちゃう派だからな。いらない、いらない、いらないんですよ。これじゃあ、ゴロちゃんなんだよ。しばしばじゃないかよ。いや、いらないなぁ。ゴロちゃんのサイン書いて視聴者にプレゼントしてあげて。いらないでしょ、俺がダメなんで。いらないか。いらないよ、そっか。じゃあ、マキューノが、モサールが買ってきた戦利品です。戦利品。はい。今年の福袋のね。はい、トータル7000円ぐらい。って考えたら7000円の量ありますし、まだたこ焼き2つついてきますんで。たこ焼きが一番いいな。そうそう。そうなん、結局的に。はいいよ。だからマックとかにしようと思った理由もそれだよね。結局使ったお金別でまた使えるから、うん、損ないから、うん、っていう形でした。マサールオープン動画ね。はい、じゃあ次は監督の買ってきたやつを開けます。また次の動画で。バイバイ。